縄文杉コースのトロッコ道の終点大株歩道入り口から本格的な登山道に入っていきます。ここに来るまででトロッコ道を 8.5 キロほど歩いていて、ここからさらに 2.5 キロの山道を登っていきます。この先には名のある薬杉たちがたくさんあって、ここからが見どころの本番です。その薬杉たちの中で最大のものが、皆様ご存知、縄文杉ですね。普段アウトドアをあまりされない方の中にも、いつか縄文杉には行きたいと思っている方も多いのではないでしょうか。この古代のロマンを一目見ようと年間5万人以上の人が訪れていると言われています。前回の動画では屋久島までの交通手段と屋久島の中での縄文杉の行き方について紹介しました。しかし実際に行くとなると、体力、時間、お金が壁となります。縄文杉に行きたいと思っていて実際に行っていない人の多くは、体力、時間、お金を必要なだけ確保するのが難しいというのが行っていない理由なのではないでしょうか。ただ難しいと言っても、体力、時間、お金がどれぐらい必要なのか具体的に把握されている方は少ないと思います。そこで今回の動画では、縄文杉に行くために必要な体力、時間、お金について解説いたします。縄文杉にチャレンジするための準備に役立てていただければ幸いです。それでは行きましょう。まずは縄文杉コースがどういうものかをご説明いたします。荒川登山口から大株歩道入り口まで約 8.5 キロの比較的歩きやすいトロッコ道を歩きます。高低差は320メートルほどで、全体的になだらかな上り坂になっています。そして大株歩道入り口から縄文杉までは約 2.5 キロの山道で、多くの場所が木材で舗装された道になっています。高低差はこの短距離の中で380メートルもあり、なかなかの急勾配な道のりです。一般的にはこのコースは往復約10時間くらいと言われています。荒川登山口から縄文杉まではほとんど一本道で、分かれ道があるところも分かりやすい目印があるので、ガイドさんがいなくても道に迷うことはまずありません。それに人気の観光地ということもあって、人通りもそれなりになりますので、コースからよほど外れるようなことをしない限り遭難することもありません。さらに荒川登山口と縄文杉の間には2箇所のバイオトイレとたくさんの携帯トイレブースがありますので、トイレの心配もほぼしなくていいでしょう。そういうわけで、縄文杉コースは登山の中では初心者にも優しいと言われています。しかしそれは命の危機に陥ることは少ない、専門的な知識を必要としないという意味で難易度が低いのであって、その体力が少なくて済むという意味ではありません。難易度の話をすると、日本一高い富士山ですら難易度は低いと言われることが多いように思います。メジャーな登山コースは道が舗装されていたり、山小屋や休憩スペースが充実していたりするので難易度は低いものですが、この難易度という言葉には体力以外の要素が含まれすぎていて、体力がどれくらい必要かという判断の参考にするにはちょっと足りません。ただし逆の言い方をすれば、縄文杉コースは体力さえあれば簡単ということは言えますので、ここから先は体力だけにフォーカスしてもう少し話を深めていきましょう。おっと、その前にウィルソン株に到着したので、こちらをご紹介します。ウィルソン株は昔豊臣秀吉の命令で切り倒されたと言われる巨大な屋久杉です。今では中が空洞となっており、一般観光客でも中に入ることができます。中は10畳ほどの広さになっていて、一人暮らしなら住めそうなくらいです。ある角度から見上げるとハート型に見えることでも有名ですね。ウィルソン株を後にして先に進みつつ体力の話に戻ります。ところで私は普段は IT エンジニアでして、デスクワーク主体の会社員をしています。油断するとすぐに体力が衰えてしまう環境にいますが、趣味でトライアスロンをたしなんでいるため、少々体力には自信があります。トライアスロンはオリンピックの競技にもなっておりますので、ご存知の方も多いと思います。スイム 1.5km、バイク 40km、ラン 10km。これを一人の選手が連続して行い、タイムを競う競技です。皆様はこの距離に対してどう感じますか？一般人の感覚では、過酷な鉄人レースという印象を持たれるかと思います。
そんなトライアスロンを経験している私が思う縄文杉コースの必要体力はトライアスロンよりやや上です。あくまで完走することを目的とした時という話ですよ。1分1秒タイムを縮めるために己の限界を超えるような走り方をすると、全国大会レベルの選手がゴールと同時に救急車で運ばれることも珍しくありませんが、そういうのは今回は比較対象にしていません。主観だけで話しても説得力がないので、消費カロリーを使って数字で見ていきましょう。まず参考として、体重 60kg の人が1日安静にしていた時の消費カロリーは 1440kcal ぐらいになります。実際には1日安静にしているということは少ないと思いますので、普通の人が普通に過ごした時の消費カロリーはだいたい 2000kcal ぐらいと考えていいと思います。体重が 60kg よりも軽い人はこれより低くなり、重い人はこれより高くなります。この動画のカロリー計算で使用する数値は体重 60kg の人を想定していますので、大体の参考だと思ってください。カロリー計算の根拠に興味がある方は概要欄に書いておきますのでご覧ください。それではトライアスロンを1本走った時の消費カロリーはと言いますと 1902kcal です。意外と少ないと思いませんか？トライアスロンって過酷なレースのイメージがありますが、競技時間はプロなら2時間ぐらい、趣味でやっている人でも3時間くらいのものなので、消費カロリーとしては意外と多くなりません。それらを踏まえて縄文杉コースを約10時間かけて歩いた時の消費カロリーはと言いますと 2598kcal となります。こうして数字を見ると、私個人の感想としては実感に合っているなと思います。縄文杉コースから戻った時はトライアスロンよりは少し疲れたなと思いましたからね。ただここで注意していただきたいのは、縄文杉コースはなんとかゴールさえできればいいというものではないということです。それというのも、疲労困憊のフラフラになってしまってはせっかくの役所も楽しめなくなってしまうからです。トライアスロンの大会だったらゴールした後身動きできないほど疲れ果ててしまってもいいかもしれませんが、登山は楽しむべき遊びですからね。縄文杉コースがひどい目にあったという悪い思い出になってしまってはもったいないですし、屋久島の中での別の日の予定に差し支えるほどのダメージを負ってしまっては悲しいですよね。なのである程度余裕を持って楽しもうと思ったら、ここでご紹介している数字以上の体力が欲しいところです。トライアスロンの 1.5 倍くらいの距離をなんとか走ることができるというぐらいの体力があれば十分余裕と言えるでしょうね。そんなに体力に自信がないけど縄文杉には行きたいという人は、山の中で一泊するという選択肢もあります。縄文杉をちょっと通り過ぎたところに山小屋がありまして、その中で寝ることもできますし、近くにテントを張ったりすることもできます。そこには汲み取り式のトイレもありますので、一晩寝るには十分な場所です。山の中で一泊するなら体力にも時間にも余裕ができますし、朝の人気のない時間に静かに縄文杉を見ることもできますので、これはこれで魅力的なプランだと思います。私はやったことがないのですが、ちょっと憧れますね。冒頭で縄文杉コースはガイドさんがいなくても迷うことはないと言いましたが、山の中で一泊するならさすがにガイドさんに依頼した方がいいと思いますよ。体力についてはなんとなくイメージをつかんでいただけたでしょうか。映像の方は山登りも終盤に差し掛かり、大王杉が見えてきました。大王杉は縄文杉が発見されるまでは最大の屋久杉と言われていたものです。それでも大王杉は縄文杉よりも近くで見ることができるため、見た目の大きさはより強く実感できます。大王杉から少し進んだところに夫婦杉もありますので、続けてお見せします。3メートルほど離れた場所に2本の屋久杉が立っていて、高さ10メートルのところで枝がつながっています。こうして寄り添って立つ姿が特徴的で、夫婦杉と名付けられたそうです。ここまで来たら縄文杉まであと30分ぐらいです。さて、縄文杉までラストスパートをかけつつ、必要な時間についてお話しします。屋久島に行ってさらに縄文杉に行くのであれば、最低でも2泊3日、できれば3泊4日を欲しいところです。縄文杉コースは10時間くらいかかるので、早朝出発してから夕方戻ってくるようなスケジュールになります。戻ってきてからも片付けをしたりお風呂に入ったりすることを考えると、縄文杉に行く日はそれ以外何もできないと考えていいでしょう。それにせっかく屋久島まで行くんですから、縄文杉以外の見どころも見ておきたいところですよね。参考までに私が屋久島に行った時のスケジュールをご紹介します。大まかな予定はこのようになります。1日目は
屋久島に行く。2日目は縄文杉に行くので、1日目はその準備に使う必要もあります。3日目は白谷雲水峡とその他の観光地に行く。4日目は飛行機の時間まで軽くドライブしてから帰る。こういう予定でした。しかし1日目に準備を終えて早めに眠りについて朝目覚めてみると、大雨で交通規制になってしまって、2日目は縄文杉に行けなくなってしまいました。この日は白谷雲水峡や屋久杉ランドといった他の見どころも行けなくなるほどでしたね。これは珍しいことでは全くなくて、屋久島は非常に雨が多い島としても有名です。浮雲という屋久島を舞台にした小説には、一月に35日雨が降るなんて表現されるくらい本当によく雨が降ります。縄文杉行きを断念するほどの雨にならなくても、雨の中をカッパを着て歩くのは当然のように確保する必要があります。激しい。そんなわけで、天気の都合で予定通り行かないことを想定して、幅を持たせた予定を立てておくのがおすすめです。私の場合は3日目に縄文杉に行って、4日目に飛行機の時間までに白谷雲水峡に行くというふうに予定を変更することで、最低限屋久島でやりたいことをやりきれました。そういう意味でもやっぱり3泊4日はあった方がいいと思いますね。屋久島までの行き方や飛行機の所要時間などは前編動画の方にまとめておりますので、そちらも参考にしてみてください。最後にお金についてです。これはもうズバリ金額を出しておきます。135,260円です。中部国際空港から出発して3泊4日の日程の中で縄文杉に行き、中部国際空港まで帰ってくる時の1人分の金額です。屋久島滞在中レンタカーも借りていましたので、その金額も入れています。私の場合だとホテルと食事はちょっと奮発しているので、そこは抑える余地があると思います。一番割合の大きい飛行機の内訳を書くとこのようになります。飛行機は予約する方法や時期によってかなり値段が変わりますので要注意です。私はよくスカイチケットというサイトで飛行機を予約しています。この金額は土曜日に出発して火曜日に帰る日程ですので、行きの中部国際空港と鹿児島空港の間がちょっと高いですね。それと私は登山道具を一式持っているので必要ありませんでしたが、普段登山をしない方は道具をレンタルしなければなりませんので、さらにお金がかかります。レンタル料金をネットで検索してみたところ、フルセットでレンタルすると6200円かかるようです。先ほどの交通費や宿泊費を足すと、大雑把に言って約14万円くらいはかかりそうですね。宿泊費や飛行機代を安く抑えることができても、10万円を下回ることはないでしょう。お、ようやく縄文杉の展望台に到着しました。いよいよ縄文杉とのご対面です。近づいて上がらないですよ。
ちょっと名残惜しいですが、帰路につきます。縄文杉以外にも見事な屋久杉はたくさんありますが、やっぱり縄文杉はその中でも圧巻ですね。縄文杉の根を保護するために展望台より先に近づくことはできなくなってしまったのは残念ですが、後世にこの財産を残すためには仕方ないですね。ちなみに展望台は飲食禁止となっておりますので、縄文杉を見る前か後に補給するようにしましょう。さて、ここまでで必要な体力、時間、お金についてお話しさせていただきましたが、まとめると縄文杉に行くためにはトライアスロンを完走できる以上の体力、3泊4日の時間、十数万円のお金、これが必要になってきます。結構要求の高い目標ですよね。しかし環境省のデータによると、縄文杉に訪れる人は平成27年の時で年間6万人にもなっていたそうで、それだけの人がこの要求をクリアしてでも縄文杉を目指しています。なかなか気軽に達成できることではありませんが、屋久島の雄大な自然と古のロマンを体験することはそれだけの価値があると思います。できればこの動画を見て諦めるのではなく、具体的な目標として取り組んでいただくきっかけにしていただきたいと思っています。ここまでご視聴いただきありがとうございました。次回は白谷雲水峡をご案内いたします。ぜひお楽しみに。